花火見ます。これから3時の楽しみですね。さっき3000発で3000発。すげえ。素晴らしい。正解これ。寝てしてるあんちゃん。ねえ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 してるわ。ナイアガラ。滝やで。あっちも来てんのか。700メートルやで。あ、止まっちゃった。あれ？
言うたはったやん。700メートルやって。止まっちゃったじゃん。頑張れ頑張れ。箸じゃない、なんか紐がバーってかかってるだけちゃうか。あっちも止まった。パパサップで行ってきてる。わお。すげえ。うわ、やば。かっちょいい。あれだね、ナイアガラこれ失敗だねこれ。そんな時もあるんだ。いや、風強すぎたのかもね。両方ともダメだったよ。そろそろ。やばい。ピントが。あれ回収する前にさ、バンバンしちゃわないとさ。危ないね。あっち？かっこいいな。チャンネル登録お願いします。バイバイキン。